キス釣りに来たのにゴボコ釣りになってしまった動画。皆さんこんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。今回はキスを狙いに砂浜までやってきました。餌は赤ジャリメというですね、ジャリメですね、赤イソメとでもいいんですかね、ちょっと細めのですね餌になります。こちらをですねキス針にかけて軽くですね中通しおもりでぶっこみ釣りをします。ぶっこみといってもですね、仕掛けをズル引きしながら当たりを誘うような釣り方になります。なので投げたら糸吹けを取ったら、横または縦にですね、さびきます。ちょっとずらす感じですね。その時リールは巻かないようにします。で、戻るときに、糸吹けの出た分を巻き取るという、そういうね、釣り方になります。これがですね、当たりもよくわかって、バラしにくい釣り方の一つかなと思うのでおすすめです。本当はね、キスを釣りたいので、キス釣りの仕掛けなんですが、今回はですね、なんと、五目釣りと言いますかね、いろんな魚が釣れてしまいました。ちょっと想定外でした。当たりがあった時だけカメラを回しております。当たりがあったんですが、途中でバレてしまいました。さあ、今度はちゃんと針がかかっているような感じがしました。何が釣れてるでしょうか。風もなくてですね、ほんとね、過ごしやすい感じかなと思ってたんですが、やっぱり残暑ね、厳しい暑さがね。はい、ツバメコロスコの城さんですね。ツバメ殺しのさん。ヒレがですね、ツバメの翼に似ているっていうことから付けられた名前だと聞いております。さあ、次は何でしょうか。結構ね、引く時もあるんですよね。かなりね、これ引いてると思います。竿は、シーバスロッドですね。ML の8フィート6インチ。なんとですね、ダブルでかかってきました。こちらはですね、浪人味ですかね。これ大きくなると、ジャイアントトレバリーってですね、GT とかね、呼ばれるような、そんな魚みたいですね。もう群れでね、いっぱいいるんでしょうね。さあ、次は何でしょうか。リールはですね、セットで売られてる、竿とリールとセットで売られてるものですね。1980円とか、そのぐらいのセットものだと思います。釣り具屋さんでね、本当に初心者向けのファミリーフィッシング、ちょい投げ仕様の竿とね、セットについてきたリールを使っております。で、ラインはですね、ダイソーさんの PE0.35。こちらを150メートルですね、巻いております。もうキス釣りとかですね、そのあたりになってくると、もうこのダイソーさんのね、
E ラインでも十分です、必要十分です、強度もありますしね、そんなにね、あの不良の箇所が、今までいろんなダイソーさんの E ライン使ってきましたけども、このトラブルとかもなかったですね。なので本当にあのレジャーでやる楽しむ釣りという面においてはですね、必要十分な性能をね、も備えている、そんな P ラインですね。さあ次やってしまいました。これは安定のクサフグ君です。可愛いんですけどね。さあ次は何でしょうか。あんまりね、早く回収してもバレちゃうといけないんでね、適度なスピードテンションをかけながら仕掛けをね巻いてきます。波もね穏やかですよね。この遠州灘っていうのはサーフィンのメッカでしてね、相当なね波が立つんですが、今回はですね、風がねあんまりなかったっていうのもあるんですけども、穏やかでした。これね、針がね切られてたんですよね。多分ねフグの毛根にあったと思います。フグはねナイロンラインとかフロロカーボンライン、さあ場所を移しました。ここかじってしまいますんでね。さあ今度はね浜名湖にやってきました。もともとはこちらね海水浴場だったんですが、今はシーズンオフなので釣りができます。さあ何でしょうか。目の前にはね死んだフグと、それから漂流してきたクラゲがね前に見えると思いますけど、とにかくクラゲが多かったですね。さあ何でしょうか。結構ね抵抗があったので、さっきのね砂浜から釣ってきたサーフで釣ってたものとちょっと違う魚種かなとここではですね感じてましたが、何か分かりません。キスではないと思いますね。さあ上がってきました。なんとカワハギです。カワハギちゃんが釣れてしまいました。この日はですね、カワハギが2枚釣れたんですよね。カワハギもね、あの狙って釣るのはね結構あの楽しいんですけど、こうやって五目釣りで釣れるっていうのはねなかなかないなと思って、珍しいなと思って感心しました。さあ次は何でしょうか。横にはですねファミリーさんがですねおられたので、ちょっと横にさびくわけにはいけないので、縦にね縦方向にさびいて巻いてきます。さあ次は何だ。あらららら、北枕くんですね。食べるとね猛毒があって死んでしまうという、枕を北にするような感じですね。北枕っていう、これもね浜名湖では結構の危険な魚のね一例に例えてます。はい、ベラの仲間ですね。キュウセンベラかなと思ったらちょっと違います。このね名称をねちょっとど忘れしましたけど、ベラの仲間ですね。ね、同じ餌でね釣ってくるんですよね。さあ釣りもね後半になってきました。もう昼も回るとですね、まあ、ちょっと雲行きがね怪しくなってね、雨が降りそうな感じなんですよね。お、これはねなんか引いてますよね。手の方にこうぐんぐんこう伝わってくるこの感触がねたまりませんね。で釣りもねやめられません。さあ何がかかってきたでしょうか。
ちょっとね、大きいんですよね。なんとですね、フグ君がね、ちょい投げ釣りにしてはですね、ちょっと大きめのフグですね。もうこのままですね、お帰りいただきました。なるべくね、逃がす魚はですね、なるべく触らないように、まあ、触ってもですね、手をちょっと濡らしてあげたりして、調節して、温度をね、調節してあげるとですね、魚にも優しいかなと思います。なかなかね、針、かかりがね、鋭かったので、外すのがね、ちょっと大変でした。この子ね、プライヤーを使ってね、外すことになりました。さあ、気を取り直してですね、次は何でしょう。あらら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 。またまたですね、サフーくんですね。今度はですね、サフーくんに怒られちゃいましたね。この子ね、ぐーっとこう体を膨らませて威嚇してですね、僕らをですね、びっくりさせようとしてね、こうやってね、怒って自分の体を大きく見せてですね、グーグー、グーグーっていうね、鳴き声をね、これでも可愛いですよね。自然界ではですね、こういう動作ことをね、するようなね、魚とか動物とか、たくさんいますよね。さあ、クラゲがね、結構足元についてきましたね。さあ、次は何でしょう。はい。ちょっと珍しいですね。まあ、エソっていう、魚ですね。歯があるんですよ。ギザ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 と。もうこれもね、ちょっとね、本当はね、こう、食べると美味しいんですけど、今回キスを釣りに来たので、まあ、こちらはゲストということでね、お買いいただきました。さあ、次は何ですかね。はい、2枚目のカワハギです。カワハギがね、これだけね、パラパラと釣れるっていうのはね、なかなか珍しいかなって思います。まあ、地合いだったんですかね。口がね、小さいもんですから、針が、それ用の、カワハギ用の針じゃないとなかなかかからないんですから、運が良かったのかどうなのかわかんないですけど、まあ、こういう感じで針がかりしました。カワハギくんですね。さあ、この次はどうでしょうか。お約束ですね。浜名湖を来られた方は皆さんね、これ釣られると思うんですよね。はい。ハオコゼです。これね、毒があって触ると大変なんですよ。ものすごい痛みが走って、まあ2、3時間ぐらいね、痛みが取れませんね。さあ、これでね、大鳥になります。3度目の正直じゃなくてね、2度目の正直ですけど、やっとですね、やっとキスを釣ることができます。これもね、軽く煽って、軽くですね、さびいて、縦にさびいてますね。さあ、何でしょうかと思って上げてきたら、なんと本命のキス君が釣れることになります。こんな感じですね。今回はキス釣りに来たのにゴミ子釣りになってしまったという、全部ですね9目釣れたことになります。今回の動画いかがだったでしょうか。もしまだチャンネル登録してませんっていう方はですね、いけね忘れちゃったっていう方もね含めてですね、チャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。
けでは今回はですね、このあたりで失礼いたします。どうもご視聴ありがとうございました。次の動画でまた会いましょう。それではバイバーイ。やっとキスが釣れたよ。